ちゃんさん、どうも。どうも。ロト6買うの忘れたんだけど。あと30分しかないけど、次のサービスエリアでロト6売ってるかね。エマンゲリオンさん、今どこ？今、何トンネル、これ富沢トンネル、富沢トンネル。チュンちゃんさん、終電着く。終電までには間に合うんじゃない、まあ、なんせあと4時間で着くから、4時間でトラック返せるから終電には間に合うでしょ。ジャグラーはもう間に合わないけど、ジャグラーは間に合わないけど。エマンゲリオンさん、御殿場過ぎたとこ。御殿場過ぎてるね。御殿場過ぎてるよ。だって次沼津って書いてる。長泉沼津って書いてある。ロト6買い忘れたんだけど。エマンゲリオンさん、さっきの自己渋滞や、自己渋滞やな、あれ。魔人さん、左側の白線より左側を走ろう。路肩じゃなくて三車線だぞ。三車線じゃねえわ、これ路肩だわ。だからね、あー、この辺はちょっと流れてるな、東京方面行き。チュンちゃんさん、ああ、大渋滞にはまんねえかな。なんでなんで、ロト6買いたいんだよ。6時半までしか買えないのに、みずほ銀行が止まってるから、ネットで買えないんだよ。魔人さん、グリズリーみたいなクマ飛び出してこないかな。で、来ないでしょうよ、そんな。あ、こっから三車線だよ。ちなみにこれ2トンだけど、後輪は2輪で4輪ついてるよ。前輪は2輪しかついてないけど、後輪4輪ついてるよ、これ2トンだけど。エマンゲリオンさん、間違えた、新名神。あ、新名神ね。行きも新名神で来たつもりなんだけど。タコポンさん、普通後輪4本だよ。え、普通後輪4本なの、マジで。いや、2トン車だから2輪と思ってたら、さっきあそこどこ、足柄で後ろから見たら4輪あるやんこいつと思って、の4輪あるくせに振られるんだけど、なんなの4輪あるのに振られる。トヨタジャンクションと八日市付近が渋滞しとる。渋滞、もうやめて。
かやめてやめて。ロト6で3、6億当てて早くあのレクサス買いたいんだけど、レクサス買っても家でゴロゴロ配信の人生送りたいんだけど。ていうか、あのうちのヨメティすごくない？あの YouTube 上げるスピード速いだろ、めちゃめちゃびっくりしたんだけど、さっき配信したやつもうアップされてるわと思って、もうアップされてるぞと思って、やっぱ悪いな、新東名電波悪いな。したけど、エビになって最初のサービスエリアで爆睡しちゃって、結局モンスあのレッドブルとコーヒーだけ飲んで大急ぎで出てきた。その後足柄よってお土産探したけどいまいちで、みんなに不評でって今に至るんだ。沼津です、沼津トンネル。ライトついてたもん、ライト消し忘れてるわ。マジンさん足柄で生ビール飲んでたけどもうアルコール抜けたの。飲んでないでしょ。アチョさんへこれから行くじゃなくて帰るのか。そう、もう帰ってるんですよ。もうあの昨日今朝ついて荷物下ろしてトンボ帰り中ですよ今。早く帰らないと終電間に合わないです。
正貞子さん新富士あたりで見えない。新富士あたりで見えるの？あちょさんじゃ明日も関東に来てね、わらわらわら。そんな毎日毎日往復してたらおいちゃんアホでしょうよ。そこら辺大体富士山だ。あ、この辺大体富士山。この辺大体富士山。これ富士山からじゃん。おいちゃん今富士山の中走ってる。幼少貞子さん今日は曇りか。めっちゃ曇ってるね。なんだったらちょっとパラついてますけど。できないかな、これもう京都南ぐらいまでピュッてワープしないかな。もうしんどいんだけど、ワープボタン押してたらええか。ちょ編集して、ちょこのあの高速道路編集して、もう一度の車だけちょっとあの京都南ぐらいまでピュッと、もうなんか着いたぐらいでいいけど、豊中でもいいけど。幼少貞子さんなら見えないよ。いや見えないの、マジか。見えないのか。結局行きも帰りも富士山見えなかったな今回。4時間7分かかる。あ、もう10時回っちゃうやん、これやばいな。終電では間に、終電には間に合うとは思うけど、終電には間に合うと思うんだけど、休憩しすぎでしょうよ。これ以上休憩したらもうあの遅くなりすぎるわ。いつまでたっても幼少貞子さん、富士山の見える確率 50% 以下だからね、わらわら。マジで 50% 以下なの？見て、果敢に攻めてるでしょ、俺ちゃん。というか、こいつら80キロすら出てないんだけど、マジで。やばくない？ 80 キロで抜けちゃうんだけど、やばくない？魔人さん、動画編集してキャンピングカーで日本一周したことにしよう。なるほど、それはいいね。いや、もうあの、世界一周しちゃったことにしちゃったらいいんじゃない？うん。オーストラリアの時も、ちゃんさん、アウレ。オーストラリアの時もね、歩いてオーストラリア一周したことにしたから、編集もなしで、口先だけで、口先だけでオーストラリア一周できましたって動画上げといたから、口先だけで。K に抜かれたんだけど、昨日から見せ場はまだ。しゅんちゃんさん、みんな騙されたよね。そう、みんな騙されたでしょ。余裕でしょ。見せ場って何？刺し場、八重場、見せ場。どうしたらいいのやろ、これ。メール来てないよな。明日火曜日よね、出勤なんかな。魔人さん、サービスエリアまだ。サービスエリアもう行かないでしょ。明日大阪雨なんかね。明日も雨っぽいのに何も言うてこないんだけど、どうしたらいいの、明日出勤なの。
行って休みとかだったらバカバカしいから聞いとこうかな、メールで。明日は出勤ですかって。貞子さん、煽り運転は通報で一発免停、30日から180日だからね、わらわら。マジで？すげえな。だって今もう7月でしょ。あと3ヶ月で俺ちゃん、ゴールド免許なんだけど。車乗ってる場合じゃないのよね。あと3ヶ月、車我慢した方がいいのよね。ゴールド免許なの。チャリンコ乗ってた方がいいのよ。じゃあ君たちにゴールデン免許をね、見せびらかされる配信ができる。あ、免許更新配信しようね、今年11月。うん、10月、11月。え？誕生日の1ヶ月前から更新できるんだったっけ？今どうなってんの？なんか1ヶ月後まで更新できるでしょ、今誕生日。魔人さん、ゴールド阻止しよう。昔の免許って誕生日まで有効だったのに、今誕生日の翌月まで有効でしょ。よくわからないけど、何なのその一月酔いは。幼少貞子さん、1ヶ月前、じゃあ9月の16日に更新行って、ってことは今7月の10、あと2ヶ月じゃん。あと2ヶ月何もなければね。というか今切符切られても知らん顔しといたらいいのよ。今切符切られても知らん顔しといて、2ヶ月経ってからごめんなちゃいって言えば、ゴールデンになってからの切符だからね。まあ余裕でしょ。免許はゴールデンです。幼少貞子さん、煽り運転してよわらわら。で、煽り運転するんだよ。うわー、鳥の糞落ちてきてるし、もうやめて。もう左にすごいクレーンがいっぱいあるんだけど、何このクレーン、5つぐらい。魔人さん、逆走して。なんで逆走なんですか、ボケ老人か。何作ってんだろこれ。幼少貞子さん、みんなで通報するよ。魔人さん、バックします。バックしないよ。今左手にクレーンが6つぐらいあって、すっごいでかい建物だったけど、あれ何なの。新富士の近く。しゅんちゃんさん、一時停止違反したら通報します。うん、そうね。いやだから、幼少貞子さん、右の煽り運転。もう外亀向けないから、下降りたら外亀向けないから。何言われるか分かんないから。第三サティアン、第三サティアン、第六サティアンではなく第三サティアン作ってるの。幼少貞子さん、右側海でしょう。右側海？え、海じゃないよ。え、右が海じゃないよ。え、右も左も海じゃないよ。何もないんだけど、普通の町、右も左も普通の町。見えなかったね。富士山の中を走ってきたのかもしれないけど、富士山見えなかった。幼少貞子さん、天気悪いか。天気悪い。あ、左の方もなんか海なさそうだけど。海なんでないの。魔人さん、大体富士山だって。大体富士山。ここも富士山。俺ちゃんも富士山、君も富士山、あなたも富士山、俺ちゃんも富士山。幼少貞子さん、左側の山の裾が富士山だよ。これ富士山だったの、マジで。今トンネル入
入っていくけど、これ富士山の中でトンネル走るってこと。富士宮市なんだけど、ここ富士宮市富士宮トンネルなんだよ。あー、あと4時間だ。長えなー。全然減らないんだけど、残り4時間とかなっても。だって向こう出てからさ、富士宮焼きそば残り6時間って言ってからね、あの2時間しか入ってないんだけど、6時間前に出たのに2時間しか減ってないんだけど、どういうことこれ。全然当てならないね。全然当てならないんだけど。樹海行く。あ、富士山。これ富士山。全然見えない。幼少貞子さん、樹海でキャンプいいね、わらわら。樹海行ったら、あれですよ、ビン様のお友達が車でいつも配信してるよ、樹海。どんだけ樹海行くんだよ。ちゃんとビン様がワクしたらいつもコメントのしに来るね。ビン様のお友達が樹海で配信している。この間西成行ってた。GPS 信号が失われました。また GPS 信号消えたって。だから時間減らないのかこれ。なんなんだよこれ。クソ Google マップ。